回は皆さんにお願いがあります。サヌキうどん巡り88カ所っていう企画のことなんですけど、皆さんにおすすめのおうどん屋さんを教えてほしいです。ぜひコメント欄に書いてください。サヌキうどん巡り88カ所っていう企画はみんなのおすすめを集めて88カ所オリジナルの88カ所を目指す旅っていう企画なんですけど、6年生までに88軒を巡り切りたい、回り切りたいんです。今何軒やっけ？今は50軒。50軒ね。はい。あと何軒やっけ？あと50、うん、小学校2年生から回り始めて今が何年経った？3、4、4、2年半だった。2年半で50軒で、あと38軒、つまりあと1年半。1年半で88でいけるかっていうことですよね。そうなんです。はじめはね、この企画ね、あのお店を出てきたお客さんにここのお店以外におすすめのお店ありますかとかって聞いてくれたところに行くっていうペースで進めてたんですけど、うん、そうちょっとね、なかなかそれだとね、なかなか、うん、聞いてアポ取って撮影してでペースが上がらなくて、ペースがどんどんちょっと下がってきて、なので皆さんにコメント欄におすすめのおうどん屋さんのお名前を書いてもらって、そこに行きたいと思います。ぜひね、あの行ってみて美味しかったお店の名前や美味しかったメニューとか、それでもいいし、行ってみたいと思うおうどん屋さんのお名前をコメント欄に書いてもらってもいいです。聞いたことがあるとかね、こう有名店、あそこまだ行ってないやみたいな、うんうん、あそこ行ってほしいとか、もしくはこれを見ているおうどん屋さんの大将さん、うちに来ていいよとか、今ね、最近ね、小春のどうしても入れたいお店っていうことで紹介したりとかっていう動画もね作ってるんやけど、よくインスタとか見てると本当にそのアップされてて美味しそうって思う麺とか、あとヤグタンさんの動画とかも見てて、ヤグタンさんが行ってたところに行ってみたいなとか、ちなみに今日はこの前お伺いしてた清水屋さんの撮影に行きます。これからね、この動画を撮った後にちょっと撮影に清水屋さんに行くところです。です、楽しみ。ね、ちょっと夏休みだから、うん、たくさん県外からも人が来られてるかもしれなくて、うんうん、ただ今日はちょっと平日なので行ってみようかなって、めっちゃ楽しみにしてます。せっかくもう夏休みですから、どんどん行きたいと思います。皆さん、なのでコメント欄におすすめ書いてください、うん、はい、今日は急遽こういう動画を撮ってみました。ということで、サヌキうどん巡り88カ所、あと1年半で